こんばんは。マッサージが終わり、車椅子に戻ってきました。マッサージが終わって、こんな感じです。マッサージするにあたり、荷物をこちらにすべて持ってきたので、こちらをまた、ベッドのある部屋に戻さないといけないのですが、これがなんだかんだと1時間ぐらいかかります。戻すのに。大変ですが、頑張ります。ではまた。